はい、皆さんこんにちは。願い星のファングです。ということで今回開けていくのはこちらです。爆熱の闘士ということで XY ブレイクっていうなんかレギュレーションらしいですね。はい、そして、これがねちょっと2パックしか手に入らなかったので、今回はオルタージェネシスも追加で2パックあるので、同時に開けていきたいと思います。ということで、じゃあ爆熱の闘士1パック開けたらオルタージェネシス1パックみたいな感じにしていきたいと思います。さあ、このね爆熱の闘士についてはちょっと軽くね下調べをしたんですけども、これはなんかこうブレイクポケモンっていうなんか金ピカの予報にしておけるカードがあって、それが入ってたり、あとはスチームアップっていうなんか特性かなんか持ってるボルケニオンが収録されているパックだそうですね。ポニータ。さあ、腕っぽ不安定。お、これでこれだよ、これこれこれだよ、これこれすごいね。いや、マジか、当てられるんだな、スチームアップ。これがなんかまあレシリザに入れてなんかあのエクストラで使いましょうみたいなやつらしくて、手札から炎エネルギー1枚選びトラッシュするとなんか炎タイプのポケモンのなんか使う技がプラス30されるみたいなやつで、まあ、要するに届かない打点を補えるみたいな感じで、しかもダブルタイプって言ってなんか2タイプ持ってて、で炎と水持ってるから、なんかこのポケモンでそのボルガニックヒートをハチマキとかつけて打つだけで、てか普通にまあスチームアップして打つだけでレシリザのそのミラー対面でも強いみたいな感じらしいですね。で、忍者ごっこ方法、忍者ごっこは、種ポケモン1匹選んで山札から種ポケモン1枚選び、そのポケモンと入れ替える。なるほど。あ、山札のポケモンと入れ替えられるんだ。でダメ感特殊状態カードをかかってる効果も受け継げるみたいな。あ、なるほど。簡単に言うとあれか、今のレギュレーション、そのサンムーンでいうところの口なしみたいなやつ、まあ、トラッシュじゃないけど、あれはこれは、まあ、そういうカードに近いカードですね。面白いってか、いきなり当たり引いたな。さあ、じゃあオルタージェネシスもちょっと開けていきましょうか。オルタージェネシスね、タッグコール欲しいな。タッグコール、タッグチームサポートでもいいけどね。よいしょ。雪わらし、モクロウ、エイパム、エテボース。お、混沌の練り、いいね、混沌の練り。そう、めちゃめちゃあっさりした開封になってしまったけど、混沌の練り強いですからね。じゃあもう1パック、じゃあ先にオルタージェネシスから開けましょうかね。できればキラ来てほしいけどね。トドグラー、フラベベ、コロモリ、お、フラージェス、花摘み、これどういうやつ？花摘みっていう特性で、手札から出して進化させたときに1回使えて、相手の手札から表を2枚選ん、見ないで選んで、表を見てから、まあ、山札に、あの、相手の手札2枚を、まあ、山札に戻せるっていう効果ですね。お、シロナ&カトレアも出たね。これいいね。俺も地味に持ってないんだよな、シロナ&カトレア。これも結構いい。さあ、じゃあ、爆熱の闘士もね、開けていきましょうか、ちゃんと。ね、いきなりね、当たりパック引いちゃったんで、ちょっと、もう他に何があるのって感じなんだけど、エイパム、ランプラー、この花、お、欲張りダイス。欲張りダイスは、この、カードは裏になっている自分のサイドからこのカードを取った時、手札に加える前に使える。カードを1回投げて表ならさらにサイド1枚取れる。なるほど。なんかいいですね。入れ替え系の効果があるとね。ブロスター、メガブースト。メガポケモンについて特殊エネルギーはつけられる。あ、なるほど。ということで今回はこのような開封になりました。目玉のね、ボルケニオン EX をまさか引けるという、ね、結構いい神引きだったと思います。ということで今回はご視聴ここまで、ご視聴ありがとうございます。